前回のカズクラ、カズさんついに線路をつなげたのだが、景観がいまいち。というわけで視聴者さんからリクエストのあった海底トンネル、そして吊り橋作ってみた。でもこれまだまだなんか触りたいな、これ。はい、どうもこんばんは、カズクラです。本日はですね、またこちらの方にやってきてしまいました。というのがね、エンチャントレベルがね、16しかないからさ、またねちょっと来たわけでございますよ。今現在でどうだろうな、1時間近くほったらかしてるかもしれません。こんだけあるとね、まあ、30までは無理かもしんないけど、まあ、それでもね、まあ、どっか25エンチャントレベルぐらいまではいけるのではないでしょうか。では早速本日はそこからスタートしてみましょう。あってね、あ、そうだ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 。あのね、前回のカズクラ、皆様ありがとうございます。着々とですね、集まってきておりまして、まあいっぱい紹介したんですけども、基本的にね、1話につき1個。今日のはね、こんな感じでございました。いいよね、そんな、お、すごい音がしてる。どれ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 ？なんか派手だね。じゃあ早速いっか、早速いっか。これおお、お腹がちょっと減りすぎて、結構ねこの剣で殴るのも体力が必要なんだよこれ。なんだと、石の剣3本で足りないだと。やるじゃないか。強い。やばい、なんかすごいスローになってきたぞ。処理能力が、初めてだこんなこと。えい、うわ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 、なんか処理能力が、ああもう見えない、何も前が見えない、前が見えない。前が見えないよ。すごい、20レベル突破。あ、やっと落ち着いたか。なんだこの、これは僕のところに入ってこないのか。いやー、でもちょっといろいろ壊しちゃったなー。あ、すーごい体力の減りもこれ。あ、そうそうそう、今回はね、僕何をやろうかというと、ここをですね、もう少し便利なものにしたいと。ほんでね、やっぱアドバイスにあったのが、落下ですね、落下の深さを調整した方がいいんじゃないのかと。できればね、この人参とかこのワンパンでさ、ベーンってね、ベーンってベーンっていけたら最高じゃん。というわけで本日はですね、そこら辺の方行ってみたいと思います。うなね、深さ調整いたしましょう。今現在でね、鉄の剣じゃねえや、鉄の剣でも2発ぐらい必要だからね、まだまだ全然深さ足りてないんだよなこれ。これ溜まりすぎだよね。なんか隠れてたのかな。ちょっと今の数分ではちょっとこれ溜まりすぎだよ。どっか隠れてたのかなこれ。まあいいや、とりあえずですね、ここ何ブロック掘ろうかな。降ってこないよね。こっからですね、思い切って10マスぐらい行った方がいいかなこれね。なここから1マス行ったよ。2、3、4、5、6、7、8、9、10。ちょっとこれでね、様子見てみましょう。カズさん、松明がないね。ちょっと見えづらいなこれ。おお、明るくなった。怖かった。怖かったよ。ちょっと松明何本かちょうだいこれ。よーし。じゃあですね、ゾンちゃんを何体か落として、それでいけるかどうかね、検証していきましょう。やっぱ感覚が鋭い男だったら、今のだけでもね、いけそうな気はするんだけどね。お、早速行くね。さあ、お行きなさい。ほんで、お行きになってたら、失敗だな。お行きになられてたら。さあ。音は？よしよしよし、生きてはいるな。
生きてはいる。行っちゃってたね。3ブロック、うん、3ブロック分ちょっと上上げてみようか。いやー難しいな調整は。さて、来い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 、さあ行でよ。お、いやでも子供ゾンビは体力的なもんまた違ってくるかもしんないからね。大人ゾンビね、大人ゾンビ。あ、そうだそうだそうだ、話は変わるけどさ、あのめぐみさん、あの YouTuber のめぐみさんがさ、あのマツコの番組出てましたよ。ゴールデン、ゴールデンですよ、ゴールデン。うーわー、なんかね今日は嬉しかったな、その番組出て。あ、いっぱい流れた。だってさ、 YouTuber がゴールデンの番組に出てたんだよ。しかも今回はね、結構喋ってた。もうなんならね、あのマツコさんとめぐみさんの番組バリにさ、もう 1時間番組だっけな、もうすっぱ抜きでやってたからさ、なんかすんげえなーと思っちゃった。さて、そうだそうだ、こっちが、こっちはこっち、ね、今のが肉になってる。ちょっと高すぎるか。こんでどうだろう。まあでもね、この YouTuber がテレビ番組とかに出てくるようになるってのはまたね、なんだろうな、今の現代の流れなのかな。なんか絶対面白い。あ、またあの、今度ヒカキンくんかな、ヒカキンくんが、ジュオン。いや、あの、バカにしてるとかじゃなくてさ、笑っちゃった。いけ。あ、一発？いやいや、これ、これはいい、これはいいんだけど、一発？これ。いや、これ惜しいな。多分これ、これでいいぞ。そうだ、ヒカキンくんがさ、ジオン。ジオンに出るんだよ、ジオン。もちろんね、あの、メインとかじゃないとは思うけどさ、それでもね、映画に出るってすごいよね。もちろんね、まあ、演技的なもので言うとさ、まあ、ヒカキンくんのものはね、あの、僕が言えたもんじゃないけど、あの、絶対ね、あの、女優さんとかの方が、絶対うまいのは間違いないよ、ここは。でもね、YouTuber が、そうやって映画に出るってさ、なんだろうな。なんか思わず見に行きたくなるよね。でも僕はね、どうしよう。ジュオンだよな。ジュオンみんな見たことある？な、ちょっと僕、あれのモノマネできるんだよ。今作もね、多分その音出ると思うんだけどさ、いくよ。せーの。マジあれからね、もう押し入れの上がね、めっちゃ怖くなった。もうトイレ行けないもん、あんな見たらさ。だからね、ジュオンは、マジ考えております、今。どうしようか。あれ？いるよね。来なさい。ちょい。あれ？あれ？全然だな。1、2、2発。1、2、1、2、3。あれ？深さ全然足りなくないか？今の感じのダメージ量は。よーし、行こう。いや、これなんか喋りながら検証するの難しいな。話が飛んじゃう。まあ結論としては、ヒカキンくんの映画は見に行きたいけど、ビビっております。もうね、もうあれ見るとさ、もう絶対夜トイレ行けなくなるから。マジ自信ある、それは。よしよしよし、いった。もう先に、こっち集中していこう。さ、この松明一発でね、いけるまで、っていうか素手の方がかっこいいよな。この素手でね、このスーパーパンチで、いけるようにするから。え、肉になってる？あれ？肉片になってるぞ？どういうことだ？なんで生き残るゾンビが出てきちゃうんだ、あれは。まさかクッションとかになっちゃうのかな？いったよね。完全に流れたよね。まさかゾンビの2ブロック分で変わってくんのかな？はい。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 今のとこ元気だね。あ、ごめんごめんごめんよ。
いえ。でここではお肉になってない。あと1マス、1マス掘るかな。いってらっしゃい。あとはこの人参で殴り倒す。あれ、なんで肉になるんだよ。何これ、体力のあるなしのゾンビがいるのか。これ肉になったり肉にならなかったり。よし、もう決めた、これで終わりだ。さてさて、どんな調子だ。今のとこ肉片はまだ落ちてないか。あ、だいぶ倒しやすくはなってるね。よしか、こんでいいか。うん、多分ゾンビはね、ゾンビによって体力が違ってくるんだよ。はい、とまあ今回はですね、こんな感じで終わりたいと思います。いや今日はなんだろうな、ただ単に微調整してただけなのにさ、時間かかっちゃったな。どうなんだろう、ゾンビによってやっぱ体力に違いあるよね。ね、同じ高さで何回も生き残ったりね、生き残らなかったりさ、そこら辺のシステムがよう分かんねえな。ただね、今度試したいと思うのが、あの地位のポーションでいけるらしいね。だからさ、なんか2時間ぐらい貯めたやつ、それで一撃でちょっとやってみたい。まだね、ちょっとそちら機会があったらやってみたいと思います。あ、ほんでね、先日ちょっと話したあのコラボの話なんだけどさ、実はね、その実況者さんから、メールが来ておりましてね、いやー、丁寧な方ですわ。まだね、ちょっとね、お名前公表することできないんですけども、すごい丁寧、もうすごい訂正でございますよ。いや、改めてですね、その実況者さんの、なんだろう、凄さというか、もう心の大きさというか、礼儀正しさと言いますかね。まあ、ただただですね、もう尊敬するばっかりでございます。当日はですね、また、何卒よろしく。っていうか、見てないかもしれない。見てない可能性高いな。何卒よろしくお願いいたします。僕自身ですね、とても楽しみなんですよ、コラボがね。ちゃんとマイクラでコラボしたことないからね。いやー、まあ、いっか。はい、ではですね、こんな感じでまた次回皆さんですね、お会いしましょう。バイバイ。